山の景色を象徴的に表してある。松の緑と、赤くなったり黄色いもみじがあったり、こういう姿を見せている。あ、なるほどね。はいはいはい。そう言われるとこれがお山ですね。そしてそれは非常にこう象徴的に三色の色ですけども、これが山の中と一面に赤がり黄色がり、色がりというものを想像していただいて、象徴的に簡単に簡単にそうですね。見せるというのはやっぱり京都の昔の特徴なんです。らしく、これだけで山らしく、山の錦らしく。